フジテレビ連続ドラマ、新宿野戦病院、毎週水曜あと10時の公式、インスタグラムが8日までに更新され、看護部長、堀井忍役の塚地武政、ドランクドラゴンのクランクアップショットが公開された。同作は、新宿、歌舞伎町を舞台に笑って泣ける、救急医療エンターテインメントで、脚本家、監督、俳優、ラジオパーソナリティ、ミュージシャンなど多彩なジャンルで幅広く活躍する工藤官九郎氏による完全オリジナル脚本。